ちゃんの傘、おばあちゃんが大事にしてた傘が妖怪になっちゃったの。そいつはからかさ小僧だな。古い傘なんかの道具は妖怪になることもある。この空き地に雨が降ると死ぬんだけど、見つかると逃げちゃうの。妖怪になったらもう傘には戻らないのかな。そんなことないよ、ちょっと待ってて。食べ、慌てずに食べな。お前よく触れるな。そんなすごいことじゃないと思うけど。からかさ小僧だ。チャンスが来るまであまり近づくなよ。気づかれたら逃げられる。今だ、しゃがんで近づけ。元の傘に戻ったな。あの子に返してやろう。おばあちゃんが大事にしてた傘が妖怪になっちゃったの。そいつはからかさ小僧だな。古い傘なんかの道具は妖怪になることもある。この空き地に雨が降ると死ぬんだけど、見つかると逃げちゃうの。になったらもう傘には戻らないのかな。そんなことないよ、ちょっと待ってて。おばあちゃんの大事な傘、妖怪になっちゃった。この空き地に雨が降ると出てくるの。喜んでくれると思うよ。